んだよ。一緒に遊ぼう。ここを押してね。お山に雨が降りました。後から後から降ってきて、ちょろちょろお川ができました。いたずら熊の子かけてきて、そっと覗いてみてました。魚がいるかと見てました。何にもいないと熊の子はお水を一口飲みました。お手手ですくって飲みました。傘でもかぶっていましょうと、頭に葉っぱをのせました。